やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回は、怪しさ満点、新規ブランドの、ラフィットイヤー LD さんだ。2000円くらいの価格帯の、ダイナミックドライバ単発のイヤホンで 10mm くらいの20磁気ダイナミックドライバを採用する。同じラフティアーの中では、先にレビューした、LE1 と同じ。また、KZ や TRN が、最近積極的にリリースしている商品でもある。詳しく見ていこうか。と言っても、かなりオーソドックスな作り、QDC にピン端子によるリケーブルが可能で、金属と樹脂のコンビネーションによる本体、ラフティアーのみならず、KZ や TRN などでも、もはや中華低価格のスタンダードというべきハウジング。組み立て精度は2022年基準にふさわしい、しっかりとした作りになっているけど、それ以上に何か特別な要素があるわけではない、そんな塩梅の一台だ。ただ、さっきも言った通り、背面には大きくベントが開いていて、そこに金属網のダストガードがかかってる。ダストガードの後ろを埋めるような構造も、透けて見える内部からは確認できないため、大きく開放度のある外装を採用している、と言っていいぞ。ラフティアーというブランドが、いっそ笑っちゃうくらいに眉唾で、商品説明の部分に明らかな古代表現が用いられてたりとか、実際開けてみると、左右で開いて端子を通常と逆の曲線にしてたりと、上級者向けの中身なのに、それが広告からは察せられない。いや、長く触ってるとなんとなくピンとくる匂いが漂ってはいるんだけど、よくわからない人は、比較的日本でも情報が出回っている。KZEDK や TRNMTK が、同じ大きさのダイナミックドライバを採用した、リケーブルできる1ダイナミックドライバ機なので、よっぽどデザインに惚れ込んだ人以外は触らなくていいだろう。この手の同じサイズのドライバを使っているイヤホンは、低価格ゆえにドライバが共通品なことが多くて、その音色はどうしても似通ってしまいがちだ。この LD さんも、同じブランドだけでも、大量に同じ構成のイヤホンが発売されているので、この LD さんが独自色を持っていない可能性もある。今回は、先に届いていた、価格も近く、仕様もほぼほぼ同じの、同社ラフティア LE1 と比較しながら聞いてみたんだけど、近い。ただ、若干は違う。ほんのちょっぴり、並べて聞かないとわからない程度。先に届いた LE1 の方が、高音域がくっきりと出る。バランスとしては、こちらの方が全ての音域が聞き取りやすいか。それに対し、背面を開放しているから、結構よく高音が通りそうな。この LD さんは、実は低音域のブースト感がかなり強かった。面白いことに、どちらもきちんと高音はしっかりと表現できているので、この価格帯の1ダイナミックドライバとしては非常に完成度が高いのもポイントだ。この価格帯だと高音域がかなり落ち着いているモデルが結構多い印象だったんだけど、この手のイヤホンに共通で採用されているドライバの振動板に、改良があったんだろうか。LD さんは、高音域までしっかりと表現できつつ、ベースからサブベースのパワフルさがかなり強い。音の輪郭はしっかり出力されるわけではないので、特別パンチの効いた音、というよりは、低音の包み込みがかなり意識される一台、と言っていいだろう。と、単体ではおすすめな感じなんだけど、一つ注意しないといけないのが、LD さんに近いイヤホンはすでに大量に発売されている、ということ。その上で、逆曲性などのデメリットを持つ、ラフティアーの製品であることを考えると、このデザインに惚れ込んでいる人以外は、おとなしく TRN とか KZ を買っておいた方が、何かと質問とかがしやすいし、やっぱり初心者向けではない、というのは感じられた。でもこういう、怪しいくらいのやつの方が興奮する人いるでしょ？僕はする。というわけで、きちんと今年水準に仕上がってはいる。LE1 と比べると、全体のバランスは LE1 の方がいい気がするんだけど、包み込まれるようなベースを期待している人は、LD さんの方がより優れているかも。悪くはないけど、音に期待するよりも、この情報量の少ない怪しいイヤホン自体を楽しめる人向けかな、といった感じだ。こんなところだな。普通に使える一台だと思う。問題は、ライバルが多いことと、変な曲線だったり、初手でカーボンにベリリウムぶっかけました宣言したブランドが出してるってところなんだよな。ちなみに、しれっと LD さんはカーボンベリリウムコートの表現がなかった。でも、そんなに劇的に音は変わらない。使ってたとしても使ってなかったとしても、切ない結果になりそうだ。といった感じで今回はここまで、わかってるやつだけ買えよ。いいな。